秋の彩りを求めて、市内のゴルフ場をゆっくり散策することにしました。スペイン風のレンガ造りのクラブハウス。赤い屋根と中庭が素敵です。初めて訪れたゴルフ場、事務所の人に許可を得て、コースの通路を歩くことにしました。なぜか、今日は一組のグループがコースを回っているだけ、ギャラリーも私だけとても静かです。突然、エンジンの音でびっくりすると、芝刈りの作業が始まりました。手入れの行き届いたコースや周りの木々、ゴルファーもきっと良い成績につながると思います。小高い山を開いてできたゴルフ場。周りの木々の紅葉と小鳥の鳴き声。綺麗に刈られた緑の芝、大きな青空で包まれ、心が洗われます。桜の紅葉がとても綺麗です。風で落ちた花、ガサガサ、コロコロと足元で踊ります。赤い黒金餅の実がとても綺麗です。カートのキャディーさん移動中です。たくさんのバンジーのポットが春の出番を待っています。ガラス張りのレストランで瀬戸内の素晴らしいパノラマを眺めながらランチをしたいですね。海や山に囲まれて美しい花焼き自然に恵まれた広大なゴルフ場、また来たいと思いました。